バルフじゃなかった。ごきげんよう、牛堂藤山です。今回私が挑戦した曲は天空の城ラピュタよりスラッグ渓谷の朝です。それでは早速お聴きください。この曲に関してはもう説明不要かと思いますが、ジブリ作品天空の城ラピュタの序盤で主人公の少年パズーがトランペットで吹いた曲です。私は少年時代に一番好きだったジブリ作品がこのラピュタだったので思い入れもひとしおです。とにかくこの作品は少年を引きつける要素がいっぱいですね。一つには空から同世代の可愛い女の子が落ちてくる、2番目に坑道の中を探検する、3番目に空を飛ぶ、4番目古代の城の発見などなど挙げればキリがありません。ですが SNS が普及してからのこの作品の代名詞は何といってもバルス。目が今回はこのソロウクレレの調べスタジオジブリ作品集という本で練習しましたが、正直力及ばずといったところでしたので、もっと練習頑張ろうと意気込んでいます。また弾き語りやソロウクレレなどどんどん成長していく姿をお見せしたいと思っています。気が向いたらまた覗いてみてくださいね。それではまた、ごきげんよう。